サーチアプリにアンノーン出現の通知。時間の余裕はある。しかし昼だと道路が混んでいるので到着時間が読めない。普通のポケモンなら行かないけど、アンノーンは別だ。というわけで出発。やはり道が混んでいる。事故もないのになぜ混むのか、道の選択を誤ったかなどと思いつつ向かいます。赤信号で停車。昨日個体値 100% のブーバーを捕獲した三橋総合公園の横を通過。公園からアンノーンの出現場所は割と近い。ブーバー狩りをしていてアンノーンが出たらラッキーですね。ここらに来て強い雨が降ってきた。自転車だったら大変だった。この先の信号を右折するんだが、渋滞でどれぐらい時間がかかるのかわからない。えい、路地に入ってしまおう。とても狭い道で気を使う。自転車だったら楽なのにな。ポケモン GO パークでアンノーンがばらまかれましたが、まあ図鑑登録になるからいいけど、本来はこういう風に捕まえた方がよほどゲーム性があると思う。なのでいずれこういう風に捕まえてみたかった。まあポケモン GO パークで最後の H 型が出なくて走り回ったのは良い思い出かな。そうそう、アンノーン実装当初古墳に出やすいという話があり、先玉古墳群へ行ったのは良い思い出です。本当だったらとても良かった。アンノーンは近いぞ。ここに来たら数台車が止まっていたので、この辺なのかと思ったらまだ先でした。捕獲画面にしてここまで来たのだろうか。消失時間までまだ6分あります。ポケモン GO を起動したら道がないぞ。ニアバイにも表示されてない。これだけ近いのに表示されないとは使えない。やはり頼れるのはサーチアプリ。まだ先だった。出たー、超レアポケモンのアンノーン。いざ。これが天然物のアンノーンか。ここ数ヶ月ずっと狙っていたけど取れなかった。取れないというか通知さえ来ない。しまいにはジムのこれがアンノーンに見えて一瞬ドキッとしたり、まさかということもありえるので、ここは全力で金釣りハイパーボールでいきます。うお、サークル小さ。ポケモン GO パークの時はそんな気にしてなかったけど、やっほーい、無事にゲットです。まさかこういう風にアンノーンが捕まえられるとは思わなかった。サーチアプリのピノサが終わった時は完全にダメかと思った。サーチアプリを使わずにアンノーンを取るなんて不可能に近いと思う。ナイアン的にはイベント用のばらまきポケモンなんだろうか。図鑑で見てみよう。ヨーシビーをゲットした。どう、アンノーンってシンプルなデザインながらミステリアスな雰囲気があってとても好きです。